はい、どうも皆さんこんにちは、クワトロです。本日はね、彦戦場まで、もうとうとうね、残り2週間ということで、もう、まあ、あまりにも一瞬すぎて、羊さんからもね、もうなんか笑いが込み上げてきてるところではあるんですけど、でも、そう紹介してもらえると、そうですね。ごめん、俺が笑っちゃった、俺が悪いな。はい。ということでね、今回も歌種羊さんにゲストに来ていただいて、今回は、キャラとかね、ムーブについて一緒にお話ししていこうと思いますので、本日もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いしますね。ちょっとフライングしちゃいましたけど、また遊びに来たよ、みんなよろしくね。ぜひね、今回は前回話せなかったキャラのところを教えてくれっていう風な声も実際コメントで来てたんで、そういったところについてちょっと今日は掘り下げていこうかなという風な感じです。今この収録タイミングが、12月22日に収録してるんですけど、まあ、あれですね、まあ、年末年始で絶対に環境が変わるであろうっていうところは、まあちょっと容易に予想はできるんですけど、ガチャの更新が来てからだと古戦場まで1週間もないタイミングなんで、まあここらで一回ね、その現状の落としどころっていう風なところを、まあ、しっかりなんか2人で話していけたらなっていう風に思ってます。はい。よろしくお願いします。何が来るか分かんないですからね、年末年始で。いや、マジでね、でもまあなんか来んだろうなと思ってっから、そう。そこが怖いけどねって。いやー、だって新リミ来るかもしれない、で、新干支も火かもしれない、そして、サプ深い石も、凶悪なものかもしれないって考えると。そうなんだよね。おっしゃる通り、本当に。分かんないんだよね、本当どうなるか。まあでもね、新しく来るものがもうなんか全人類弾けるとも限らないんで、まあ現状でね、まあこんな感じの編成のイメージしてますみたいなところが伝えられればいいかなっていう感じですね。じゃあなんかいろいろ話していきましょう。まあ、前回に引き続き今回はキャラ系の、ムーブとかキャラ系の対談なんで、まあ羊さんにね、イキリポイントというか、属性にどれだけ今まで捧げてきたかっていうのを毎回ね、見せてもらって。自分語っちゃっていいんですか？よろしくお願いします。デュフみたいな。デュフ。もう見せてもらえますか、非属性の。はい、わかりました。じゃあキャラでね。はい。こんな感じですね、非属性のキャラは。おー、はい、前回対談した時は多分、あれ、クリカイン入ってましたっけ前回。いや、前回入ってなかったと思う。やべ、じゃあもうめっちゃ更新だ。3つも更新されてるじゃん。前回から入れたのが、メデューサと、あと、ナタクとクリカインかな。クリカインはやっぱり前回ミカエルを使うことが多かったけど、環境が結構、進んできて、クリカインを使うことが結構増えてきたんで、入れましたね。そうですね。なんか、ムーブとかのところで多分話すと思うんですけど、クリカインちょっと、あれですよね。1年置いて相当味が出てきたというか、かなり存在感が増してる。あとは、ナタクは天元とかでお世話になったから入れたかなって感じかな、天元とかで。まあでも大体やっぱこういうところをね、見てると非属性の歴史を感じれる感じありますね。そうね。メーテラとか、ミムメモとか、そこら辺とか、あとクリネモレとかね。メーテラはグランデとかでウルリ時代とか、あとミムメモもちょこちょこ使ってたり、ミムメモアラナン時代とか、あとはクリスマスネモネとかは、ルシソロとかそういうので使ってたりとか、年季があるかなって感じですね。うん、なるほど。こういう風にね、なんかいっぱいフィズさんクオンの入れてるキャラクターが多いんですが、こういったキャラクターが今現状どういった活躍をしているのかっていう風なところも含めて、ちょっといろいろ話していこうと思います。はい。はい。じゃあ、やっていきますか。はい。よろしくお願いします。では、一番最初にね、キャラの性能とか、厳選のところについて聞いていこうと思うんですが、まず一番最初に、手動フルオート、どちらでも使う、共通で使うようなキャラについて、ちょっと解説をしていこうと思います。アラなんと。そうなんですよ。最終が発表されてね、このキャラクターも全部持ってきた。強えな、こいつっていうのが。めちゃめちゃ強えよなと思って。とりあえず裏から出してニアビが発動してさらに乱撃がつくっていう時点でもうこの時点でもうぶっ壊れてるのに、さらに1アビが自動で発動するから150とか、200でも多分使う可能性があるんですよね。だからね、まだ取ってないっていう人は間違いなくこれ取っといた方がいいです。取って最終もした方がいいと思います。本当にね、もう1月4日というね最低ですね。本当になめ腐った日程だよね。本当に最低。古戦場前日に最終するなよっていうね。いやーマジで最近多いね。なんかこういう直前で。最近本当に多い。でもね、マジでね、最終と4アビ取得はね、しといた方がいいです。マジでこれやっといた方がいいです。頑張りましょう皆さん。今ね、ゲージアップとか来てるんで、やっときましょう。マジでやっときましょう。フロートでも使う可能性があるから、マジでやっといた方がいいです、このキャラクターは。LB とか、指輪の厳選なんですけど、基本は多分渾身でいいと思うんですよ。ただ、この最終の時にある、このクリティカル発生時によだめ上昇っていうのがあるんですけど、多分これがね、外進効果とかそういうよだめ上昇とは同じ枠じゃないとは思うんですけど、例えば手動とかの狩猟になるようなキャラクターの厳選っていうのはリソースを抱えたまま取っとくのがいいと思います。判明するまで。で、1月4日に判断するっていうのがですね、耳飾りと指輪は貯めときましょう。厳選する人は。ということで、アラナのところが、
もう最終間に合うと思ってなかったので、今はこれ12月25日に撮ってるんですけど、実はね、もうそれ以前に実はなんかいろいろ収録してて、これから紹介するキャラ評価については、そのアラナンの最終が発表される前に撮ったものになります。今回はね、そのアラナンのよだめのところが耳飾りと被るかどうかみたいなところもあるし、実際そのキャラとして入るかどうかみたいな評価が変わりそうなキャラも何人かいるんで、ただちょっとね、4日に来るから試せないっていうところがそうね、本当に。そう、しかも乱撃効果とかわからんがみたいな。そうだからどんくらい伸びるのかもまあやってみないとわからないみたいなところがあるから、まあなのでちょっとまあこの対談では毎回その全てのキャラに対してまあ厳選これがいいよとか耳飾りこれがいいよみたいなところは一応やってるんですけど、これ一応アラナンが来る前の環境で撮ったものなんで、まあ大体そんなに大きく変わるものはないと思うんですけど、一応アラナンとか来て状況が分かってから厳選の指輪とか耳飾り突っ込むことがまあ一応おすすめって感じですね。そうね。でやっぱ中でもまあこの後多分紹介すると思うんですけど、手動でまあアラナンの最終が来る前とかだったらクリカインとかハラワザゼルとかなんか結構強いって言われてたじゃないですか。いやあの辺めちゃめちゃ分かんなくなりましたよね。そうなんすよね。現状まだカタログスペックだけどポテンシャルが高すぎて、フロートとかもそうだし、例えば手動とかでもなんかこうムーブが見つかって押し切れちゃうみたいなパターンがあるから、だからね今リンクスとかを切ろうかなって考えてる人はやっぱアラナンの最終が来るまでは待った方がいいと思います。それで判断して必要だったら取ればいいし、逆にそうじゃなかったら温存できるわけだから、とりあえず今は待ちが賢いと思います。はい。そうですね、まず絶対に待った方がいい。カインのね追撃とかもアラナンのニアブとダダかぶりしてて、アーザゼルの TA 確定にさせるみたいなところもアラナンとかぶってるんでそうだから逆にこのキャラクターがその全てを補ってくれて押し込んでくれるみたいなパターンもあるからね、切らざるを得ないときは切ればいいって感じだから、とりあえず待ちましょう。今待った方がいいと思います。はい。ということで、まあ、そこだけね注意してもらいつつ、この後の対談の評価とかもちょっと見てもらえればなっていうふうに思いますので、じゃあ次行ってみますか。はい。はい。それではね、手動フロートで使うキャラについて解説していこうと思います。まあもう見えてるんですけど、まあ非属性と言ったらまあこの男って感じですね。そうですね。もう本当にこのキャラはめちゃめちゃ強いから見せていくと、まあ指輪はね、渾身でいいんじゃないかなと思いますね。基本的にこのキャラ何でも使うし、150とか200考えたら HP 減ることもあるかもしれないですけど、でも基本的にやっぱその肉狩りとか95のレンジとかでも HP が減らない状況とかもあったりするんで、まあ基本渾身でいいんじゃないかなと思いますね、指輪は。で、耳飾りはまあ昔はね渾身とかだったんですけど、今だったらまあちょっとでも打点を高くするために、そもそもパーってやっぱ上限を叩けることが結構多いんで、まあちょっと打点を上げるために今よだめ入れてますね、僕は今は。これね僕天元で使ってたから防御タイプにしてたんですけど、基本的にね理想は連撃です。基本的な連撃です。その高難度めっちゃ攻撃が痛い高難度いくとかじゃなければねって話、シエテとかでも連撃でいいと思います。じゃあ2番目はラナッツォですね。そうですね、まあ最近追加されたキャラクターなんですけど、本当最上位の人が使う肉狩り編成でも使うっていうのがあったりとか、あとは基本的に確定に2ターンで落ちてくれるんで、まあフロートで、まあいい裏出しの打点を稼げていい落としキャラになるっていうことで、まあ、結構優秀なキャラクターですね。まあ、ラナッツォに関しては、あれですもんね、前回のサプチケで撮った人も多いかもしれないですけど、その年末年始でもう一回サプチケも来るかもしれないですけど、やっぱ結構重要なキャラですもんね。最初は使ってた時に、だって確定に2ターンで押すからフルオーとかメインなんかなと思ったんですけど、意外と手動でも使えるところが多いっていうのがあるから、結構ね、いいキャラだと思います、このキャラクターは。厳選は、まあ、ここ結構悩んでたんですけど、肉狩りとか、あとは、こいつやっぱ打点が高いんで、何で稼ぐかとかってやっぱアビ上限。プラス、まあ打点が高いし、そもそもバフが、サマビとかのバフが強力なんで、まあ、よだめでいいかなって感じですね。まあ、じゃあ、アビ上よだめを厳選していきましょうみたいな感じですね。そんな感じですね。はい。で、覚醒は、まあ、連撃でいいと思います、基本的に。やっぱその、通常でも打点が出せるから、連撃。基本的になんか連撃が多くなるかな、大体はって感じですね。はい。じゃあ、これは手動で使用するであろうキャラっていう風なところについてもちょっと見ていこうと思います。はい。じゃあまずナタクですかね。このキャラクターはやっぱりね95とかで使うことがあったりとか、まあそういう短期レンジとかで使う、例えばそのアンダーソン持ってないけど浴衣ナタクいるよみたいな人とかでも多分その肉狩りとかで使ったりするね、短期レンジで HP が減らないっていうスタンスでやることが結構多いと思うんで、まあ渾身でいいんじゃないかなと思います。両方とも渾身でいいんじゃないかなと僕は思いますね。覚醒もこれ防御になっちゃってるけど天元で使ってるんで天元で使ってるけど基本的に連撃でいいです。まあ基本的にナタクって TA は確定させるものなんで、まあここ防御とかで積んどくのもいいですね。でも基本的には渾身だけでいいと思います。
はい。ナタクに関してはもうなんか殴りのみ最強格みたいなところありますからね。その無駄な部分省いて、本当に何もせず機能に凝縮したみたいな感じなんで、基本的にやっぱね、何もせずに打点を高くすることを考えた方がいいですね。はい。で、次はアザゼルですね。このキャラクターもそう、クワトロさんがね、後で話すんですけど、クワトロさんが出した動画とかで、基本的になんか HP が減らない想定で殴るっていうのがあるのと、やっぱこいつ、あと1槍かなんか会心効果がついちゃうんで、俺今これよだめついちゃってるんですけど、これ後で付け替える予定なんですけど、基本的にこれ両方ともね、渾身でいいと思います。このキャラね、倉庫で眠ってる期間が長かったんですよ。いや、そう、なんかアザゼルかなり生まれ変わりましたよね。特にその乱撃がついたりとか、やっぱ1槍で確定 TA にできるっていうのがやっぱめちゃめちゃ偉いから、150で2ターン締めとかするときとかに HP が減らない想定でやることが多いんで、ここは渾身でいいと思いますね。フロートとか考えてる人は TA とかでも全然いいかもしれないですね、一応。覚醒も連撃でいいと思います。でも基本的に主導系のキャラはほぼ連撃ですよね。連撃じゃない方が逆に珍しい。でもなんか自分アザゼルとか、この後多分紹介するであるクリカインとかもそうなんですけど、全員をクリティカル確定にできるじゃないですか。ミカオノがもし1本しかない時とか滅人権が最強になるっていう。いや、そうなんすよね、マジ。あそこ結構偉いですね。クラフトをなんか積み重ねられるみたいな。いや、あの時ほんと強いんだよな、滅人権のリピートしたやつ。攻撃めちゃくちゃ、属性バフとかも全部漏れて、いや、だからやっぱアザゼルはかなり調整後生まれ変わったんで、その、育成しといた方がいいですね。僕もちょっと頑張るんですいません、ちょっと頑張るんで。はい。次が、もうあれですね、株急上昇中のクリカインと。とりあえずね、全員確定クリティカルにできて上限上げて追撃つけられるっていう部分で、ニヤビがダイヤモンドの男っていう感じですね、本当に。逆にニヤビ以外そんな使わねえって、ニヤビとそのディスペルガード、でもディスペルガードもガチだったら、その水キロでディスペルガードついちゃったりするから、マジでニヤビだけダイヤモンドの男って僕は呼んでるんですけど。それが最強すぎるんですよね、マジで。いや、マジで、これがマジで強い、本当に。厳選はね、短期レンジとかも考えて渾身とかでいいんじゃないですかって思いますね。あとはね、このキャラクター、結構 TA 厳選とかで結構悩んだりすることが多いんで、基本的にこの2個目は TA がベストだと思います。いやー、渾身と TA を両方狙うっていうところが結構敷居高いですもんね、これは。いや、めちゃめちゃハードル高くて、やっぱもう何個この血の涙を流してね、至極に血をね、なんかこの自分の血を垂らして、なんかこう全部赤く、めっちゃ赤くしてここまでやったか分かんないぐらい突っ込んだんで、僕指は。これも覚醒も連撃ですね。基本的に連撃です。連撃前提でカインの連撃率は計算するみたいなところありますから。もう間違いないです、それは。次あれですね、声がいい男。そうね、宝中さん、アンダーソン。でもこのキャラクターは短期においてめちゃくちゃ最強っていうのがあって、肉狩りとか、あと後で紹介する95とかでもね、例えばナタクがいないよって人にはこのアンダーソンが代わりになったりするんで、やっぱね、その短期レンジでやっぱめちゃくちゃ強いですね。工場ですけどめっちゃ高性能なキャラクターですね。ないところを救ってくれるような性能してますもんね。そう。で、厳選なんですけど、厳選はね、やっぱね、通常攻撃後のアビリティダメージっていうのに結構依存することが多いんで、アビリティを伸ばして、長所を伸ばしてあげるのがいいかなと思って、アビリティですね。耳飾りも、基本的に HP が減らない想定でやったりするんで、これも渾身でいいと思います。覚醒も連撃ですね、基本的に本当に、もう基本的に連撃です。シバ。このキャラクターは最終とかでいろいろ話題になったんですけど、やっぱ今だったら多分ね、肉狩りがやっぱ強いかなと思います。パーシバルのサナピと合わせて、このサポアビ発動してダメージを上げるみたいな感じの使い方が多くて、やっぱこれは肉狩りで使うのがメインかなって感じですね。パーシバ、あとはアンダーソンからアタックと組み合わせて肉狩りをするみたいな感じの編成になりますね。で、厳選なんですけど、基本的にやっぱこれもキャラクターもその使い方が本当にごくごく限られてるんで、渾身と両方ともこれは渾身でいいと思います。僕はなんかよだめにしちゃってるんですけど、多分渾身が無難かなと思いますね。で、プラス、連撃とかも、ちょっと持ったりする必要も人によって出てくると思う。TA がいいと思いますね。覚醒は、連撃ですね、このキャラクターも。基本的にやっぱ肉狩りで使うっていうのがあって、その TA を持ったりするとか、いろいろやったりするときとかに、人によって所持状況では連撃が足りなくなる場合もあるんで、基本的にやっぱ連撃を盛るのがいいと思います。はい。やっぱ殴りのみキャラクターとかでやっぱシバは強いですね。やっぱ無条件でバフが負けるっていうのがあるから、やっぱパーさん合わせたらね、やっぱ確かに強いな、確かにそう、ね。いや、ここでクオン入れたシバがね、報われてくれて本当に俺も良かったと思ってます。なんか肉狩りでようやく日の目浴びてるけど、本当に一昔前は本当にただポースポロスで落とすだけのキャラみたいな感じだったから。本当にそれ。ルシソロで。そう。で攻撃力クオンで上がってるからそこがいいみたいな。そう。それはみたいな。で、一浴び切って、まず最初に死んでもらうっていう。本当にそのためだけのキャラクターだったから。いや、ほんわかる。めっちゃわかる。そう、シバにはね。もうちょっと強くなってほしいんだけど、しょうがないか、そこはね。でもちゃんと今席があるだけかなり報われてる気がする。そうね。
はい、ウィルナス来ました。はい。まあこのキャラクターはやっぱ、その調整入ってから、やっぱ手動でほんと使うことが増えたっていうのがあって、短期火力でまだやっぱ全然フロントに入ってくることが多いんで、まあ強いかな、このキャラクターめっちゃ強いですね。まあ僕もクオン入れてるんですけど、まあこのキャラクターはまあ渾身でいいんじゃないかなと思います、基本的に。まあ渾身がやっぱ無難かなと思いますね。ポーション使ったりするんですよね。やっぱ HP を高めに維持するってこと結構あるから、まあ渾身でいいんじゃないかなと思います、基本的にね。で、覚醒ですね。僕、ここがね、例外なんですけど、攻撃にしてるんですよ、ウィルナスは。なんでかっていうと、結構アサシンの上限が高いんですよね、ウィルナスって。で、そうなった時に、やっぱこれね、攻撃にしとくっていうのがね、無難だと思うんですよね。長所を最大限伸ばすってなった時に、やっぱアサシンの火力を高くするって時点で、やっぱ攻撃がいいんじゃないかなと。本当に例外なんですけど、このキャラクターは攻撃でいいと思います。はい。ウィルナスはもう基礎火力どんだけ盛れるかキャラクターだから、どんだけあれですよね、自分の編成でどのぐらいのダメージ出せるか次第ですもんね、これは。そう、だからこいつのためだけにオメガオノとか入れたりする場合とかそう、あるから。わかる。そうオメガオノなんですよね。そうだから他のキャラクター全部剣対応してんのにウィルナスのためだけにオメガオノ入れるとか全然あるんで、そうだからね、本当にこのキャラクターはいかにも攻撃盛るかってことが大事だから攻撃でいいと思います。まあ、このキャラクターも強いですよ。やっぱ裏に入れとくだけでブースターになるっていうのがあったりとか、ニアビーポチするだけで、まあ、追撃負けるとかね。あとはナスと組み合わせて、この1ヤビとナス組み合わせてセットでアサシン出すとかもあるんで、まあ、このキャラクターもキャラ結層がめっちゃあったりして、例えばそのカインがないよっていう時はミカエルが入ってくるってことが大いにあるし、キャラクターがある時とかは裏に入れとくパターンもあるんで、いいキャラだなと思いますね。そうですね、ミカエル・ウィルナスとかはもう鉄板コンボみたいな感じですけど、まあ普通に純粋にニアビが強いですもんね。で、まあ厳選なんですけど、まあこのキャラクターもね、やっぱ基本的にそのパーミカナスっていうのは大体その厳選の方向性っていうのが似てるんですよ。で、やっぱ基本的に渾身でいいと思うし、ただミカエルに関してはね、まあここはね、非属性やってる人に関してはね、めちゃめちゃこの共感してもらえると思うんですけど、こいつの連撃いかに盛るかみたいなことがマジで大事なんですよ。わらわに続けっつってこいつしかシングルアタックしないみたいなところあるから、本当だからいかに連撃盛るかみたいな、だから本当に連撃つけましょう。TA つけましょう、マジで。いや、本当に LB に TA も芝みたいに3つとか欲しかったですね、ミカエルは。で、生地そんな悪くねえからなんか文句も言いづらいみたいなところがあって、なんかこの連戦は。覚醒が連撃が無難ですね。ここね、ちょっとでも連撃してほしいとこですね。はい、じゃあ手動で必要なキャラとか使えそうなキャラっていうところについてはあらかた解説してもらったんで、次フルオートですね。まあ、フルオートといったら今現状やっぱこの女ですね。そうですね、やっぱフラウかなって感じですよね。特にやっぱその最近の古戦場ってやっぱいかに耐久力高めるのとディスペル打つかみたいなゲームになってるんで、それをだから両方に一手に担えるってキャラクターがやっぱこのキャラクターなんですよね。やっぱだからフルオートで、まあ、このキャラクターはまあいた方がいいですね、やっぱり。なんか前回の対談の時もなんかフラウの拳をどこまでやるか、まあなんかフラウの最終どこまでやるかみたいな話があったと思うんですけど、ぶっちゃけなんかの4ワビとか含めてフラウの使用感とか使い心地ってどうですかね。いや、4ワビがね、割と結構強化になってないっていうか、むしろ弱点になってしまってる部分があるんですよ。やっぱ HP が減ってしまって、で、やっぱ耐久性を考えたら HP が減るっていうのは結構割ときついし、プラス、まあ、基本的にこれ HP が確か 50% ないといけなかったんだっけ、確か。そもそもが使えないっていう状況の中で、さらにそれ使ってしまったらまたさらに HP が減るっていう状況下において、なんか噛み合ってないのはフラウ生存力と、どうしても採集しなきゃいけないんですかみたいな感じになった時には、領域解放はしといた方がいいよと思います。まあ、フルオートでね、強いっていうのは間違いないんで、このキャラクターは。そこら辺はね、要相談していきましょう。やっぱね。多分200ヘルの動画とかを自分上げて、まあ多分この後話すと思うんですけど、200ヘルの手動に関しては結構アビ上限が染みてきそうな感じがしてて。そうっすね。最終するとね、やっぱこのアビ上限がつくんですよ。アビリティ性のアップがつくんで、そのちょっと足んないみたいな時に刺さることが増えてくることもあると思うよ。そうなんか前回対談した時とかは、なんかまだあんまりその200の手動とかあんまり考えてなかったからなんですけど、やっぱ95、150とかだとそんなにアビ上重要じゃないじゃないですか。200のムーブを見てるとなんかアビダメバンバン打ってくんで、意外とこの裏のアビダメ 10% 上限が強いっていう。憂いをなくしたいなら、まあ最終はしといた方がいいと思います。そうですね。やっぱ本当になんかさっき石田さんが言ったみたいに、フロートをメインで考えるんだったら多分本当に領域解放さえしとけば、全然そのこと足りることではあると思うんで。領域解放したらね、この3アビの2回発動が、その奥義打つと返ってくるんで、基本的にやっぱ生存力強化とか、そういうクリアオールを2回分負けるとかって生存力が爆発的に高まるんで、まあ領域解放は絶対しといた方がいいですね、このキャラクターは。で、LB ですね。LB はまあ、アビリティとやっぱ回復性能がこのキャラの肝なんで、まあ、とりあえずここですね。そう、回復性能選ぶのむずいんですよね、これ。そう、俺まだできてないですね、この回復性能。そう、アビ
上だけでもまあいいんですけど、やっぱ回復性能欲しいですもんね、ここ。俺スパバハソロとかでアビ軸で挑戦してた時とかにいかにこいつの回復性能を盛るかみたいなところが肝だったから地ヘド吐きながら指輪突っ込んだもんで、耳飾りなんですけど、まあ、昔はね渾身だったんですけど、やっぱ4アビで最終してるとやっぱ4アビで HP 削ってしまうっていう部分があるんで、まあ、渾身よりは多分よだめの方がいいっていうのと、あとねインドミナスの3アビがね、その累積バフが消去負荷で 100% まで上がるんで、まあ、だったらよだめの方がいいんじゃねえかなって感じですかね、やっぱフラウは。だからね、アビ上限よだめ、これがいいかなって感じですね。で、まあ、これも、まあ、でもここ難しいんですよね、ここもね。だから覚醒も、まあ、古戦場で使うとしたら、まあ、多分ほぼほぼフロートでしょうしね。まあ、フラウが死なない程度に殴れるのであれば、連撃の方が多分理想なんでしょうけど。そう。だから多分ね、基本的にまず最初は防御が無難だと思います。で、防御で死にそうにねえなって思ったら、その、奥義打てば、このキャラクター3アビ返ってくるんで、また回復が負けるってのあるから、やっぱその回転率上げるために連撃がいいんでしょうけど、まずは防御でいいと思います。そうですね。古戦場考えるのであれば。で、水着メデューサですね。まあ、このキャラクター、大体、古戦場で150とか200のフロートになると、大体このキャラクター入ってくるっていうのが。急に幅利かせ始めるってね。そう。必ずそこに出てくる青少獣って感じなんですけど、まあ実際生存力高いからな。控えめに言って性能最強ですよね、これね。小回り効かせるみたいなキャラクターの中では最強クラスだと思うんで、このキャラクターは。で、厳選ですね。指輪なんですけど、まあ基本的にやっぱアビリティがいいんじゃないかなと思いますね。耳飾りなんですけど、まあ、よだめがいいんじゃないですかね。やっぱ、畳んでね、やっぱアビリティダメージを出すってなった時に、やっぱ基本的にアビリティって上限叩けることが多いんで、で、プラス、まあ、HP が減っちゃう時とかもあるんで、まあ、だったら総合的に考えたらよだめが一番無難なんかなと僕は思ってます。よだめにしてますね。だから。まあ、基本的にレンゲ、覚醒はね、基本的にやっぱ、まずは防御でいいと思います。このキャラクターも。まずは防御でいいと思います。それで仮になんかそれで生き延びられるなみたいなことを考えたら、また別のことをやればいいわけですし、基本的にやっぱ生き延びることが大事なんで、防御でいいと思います。はい。そんな感じですかね、メデュは。はい。そうですね。で、まあ、他のキャラクター、まあ、アテナとかバレビーラとか、多分サティロスとかが入ってくんじゃないかなとは思いますね、他のキャラクター。まあ、基本的にそういうのも防御でまとめて、まあ、プラス、アビダメが多段のキャラクターが多いなら、そこはアビ上限にしたりとか、するのがいいんじゃないかなと思います。覚醒もまずは防御にしとくのがいいんじゃないかなと思います。はい。そうですね。前回の古戦場では、あれですよね。なんかメデュとサトゥロスがめちゃめちゃ強いみたいな。そう。感じになってましたけど、実際敵との相性ありますもんね。星友はね、やっぱね、キャラクターがなんつうんだろうな、この、縛られちゃうって部分があるから、逆にそれで対応しきれなかった時って、例えば最初にラガッツ出して、ラガッツやって裏からフラウ出すとかだった時に、もうキャラクターが結構いっぱいいっぱいになっちゃうってところがあるんで。むずいですね。確かにフラウとの共存が。そうっすね。やっぱ、水着メデューサは厳選しといた方がいいですね。フラウと水着メデューサはやっといた方がいいですね。あとは、その、折を見て、その、各々対応するみたいな感じですかね。やっぱ。うん。はい。了解です。ありがとうございます。はい。ではね、実際にそのキャラの評価っていう風なところは、教えていただいたので、次ね、実際の古戦場で使えるムーブっていう風なところでお話ししていこうと思います。じゃあまず一番最初に肉集めからですね。この編成ソルジャーで組んでて、で、まあ、ここ2人だけっていう編成なんですけど、やっぱめちゃくちゃ走る人とか、とりあえず画像の読み込みとか、キャラクターの画像の読み込みとかを減らすとか、まあそういうことを考えたときに、このキャラクター、とりあえず人数が少なくて、この負荷がかからないように、PG とかに負荷がかからないようにする、この編成なんですよね、これが。まあ本当に最上位を狙うみたいな人の編成で、この肉狩りっていうのは。で、ちょっと見ていきましょうか、そしたら。で、これでパー3切ると、クリティカル出ちゃってんすけど、まあ、パーの3発目の追撃が出る時点で倒せる。で、まあ、本当にもうキワッキワを目指す人とかは、ここ虚差にして、滅人剣2本にして、ここ、まあ、オメガの連撃にして、主人公を確定 TA にして、で、プラス、ラガッツのよだめを、まあ、10以上とか、そういう本当にキワッキワに極めてる人とかだと虚差でもいけるよっていう話なんですよね。その表示画面のところに、まあ、誘惑のバフがあるんですけど、まあ、そこの表示数を減らして、まあ、虚差だと表示数、負荷を減らせるからって、本当にもう、本当にめちゃくちゃそのトップを考えてる人だとそこまでやるよって感じですかね。まあ、でも基本的に誘惑でいいと思います。はい。で、召喚石どんな感じでしたっけ？召喚石はこんな感じですね。とりあえず、まあ、メイン含めると5つ固定しといて、ここは捨て石でいいと思いますね。そうね、これはなんか多分あれですね、武器を持ってる人であれば、まあ3人でやるみたいな、まあその育成キャラ増やすとか、
そういった意味だったらこういう編成もありみたいな感じですかね。次の肉狩りが、こんな感じですね。肉狩りの一面みたいな感じでで、裏に、ミカエル、ブースト役のミカエルとエッセル、肉狩りで恩恵からエッセル入れてますよって感じですかね。で、編成なんですけど、この廃材アートみたいな編成なんですよ。結構敷居低いですね。そうそう、結構これでもいけちゃうよって感じですね、やっぱ。パーケン1本4突してて、他はもう全部無課金武器って感じです。左下がちょっと重いかなって感じですけど、ミカオノとかあったらミカオノでもいけんじゃないかなとは思いますね、基本的に。で、これでちょっと殴ってみましょうか、そしたら。週末は誘惑って感じですね。誘惑ですね、誘惑で。はい、行きました。結構余裕ありますね。余裕あるんで、こんな編成でもいけちゃうよっていうのが強いですね。要するに、全員 TA 確定にさえすれば、結構武器は自由でいけるみたいな。召喚石はどんな感じだったかな。春丸入れてますね、召喚石は。両面影で50で、誘惑で25まで75なんですよね。で、プラス、そこにウィルナス石とか入れてるから、そこのブーストも込めて、当てないで入れると11%。漏れてるんですよね。だから86になって、春丸で96になって、そんな感じですかね、基本的に。なるほど。はい。じゃあ、肉狩りはこんなとこですね。ちょっと前にツイッターとかで、メインミミックマナベリのマナダイバーとかも出てましたけど、そういうのも含めていろいろパターンありそうですね、今回は。さっきのエッセルの話もそうですけど、やっぱ自分が、やっぱ肉狩りって、やっぱ、割と結構すぐ終わらせたいというか、早く集めたいっていう人もいるから、そこら辺を自分の要求とどう折り合いをつけるかって感じですね。周回数で補うってそんな関係ねえっていう人はエッセル抜いてもいいですし、逆にとりあえず少しでも自分の中での期待値を上げときたいっていうならエッセル入れとくのも全然いいですしって感じですね。そこら辺は自分と要相談ですね、そこは。要するにあれですね、その両面かぐやでパーさんのみで倒すっていう風なところが、結構幅広くできそうなんで、そこを目指していきつつどこに着地させるかは人によってみたいな感じですかね。はい。それでは、肉集めのところは紹介してきたと思うので、次に 95L の手動編成についてですね。じゃあちょっと 95L の手動編成について、ちょっといろいろ紹介していきますか。95のね、手動編成はこんな感じです。マナダイバーで、ナタクとカインを入れて、裏にね、聖書銃で固めてるみたいな感じですね。ミカエルのブースト入れといて、聖書銃誰でもいいです。入れるのがいいと思います。これね、手動とフローと同時に兼ねてるんですよね、これは。これが3ポチ1でいけるんで、片面アグニスの、ヤチマアグニスですね。でいきますね、そしたら。まず、ヤチマ召喚で、セキトバと3がつきますね、これで。で、シークレットトライアド、カインの2、そしてパーの3ですね。マナベリはウロボロスですね。ウロボロスですね。はい。で、イーウィアのソロに関しては、27% まで削れれば、95L 討伐想定みたいな感じになっているんですが、余裕ですね。これで、いけるいけるいける。もうそのぶっ倒しちゃうかもしれない。いっちゃうな、多分これ。うわー、でもいっか。で、これ、大丈夫だったか。で、これで、問題ですね。クオン相手 23% までいってるんで、クオンがなくても多分届くとは思うんですよね。これ、多分手動とフロートも兼ねてるから、浴びれるオフとかにすれば、ちょっと早くなるみたいなところもあると思うんで、そこはね、対応してください。はい。はい。では、実際の動きを見てきたので、ちょっと詳しい編成を見せてもらおうと思うんですけど、実はこれね、自分と、あと羊さんも、似たような感じの動画をもうこれ出してて、ただその時は、エクスタン券が来てなかったですもんね、あの時は。そうね、来てなくて、メインがオメガ杖とかでやっててって感じだったかな。そう。あれですね、もうエクスタン券があまりにも強すぎて、パー券2本でもいけるようになったっていうのは、これかなりでかいですね、これ。そう、パー券、前の時はパー券3本とかでも、結構、それで25とかで、ね、雲入ってて、だから、大丈夫かなみたいな感じだったんだけど、今結構余裕を持って、パー券1本抜いても余裕を持っていけるんで、かなりやっぱ強えな、この編成って思いますね。特にエクスタン券が強いですね、やっぱこれに関してはフロートと兼用できるってところがめちゃめちゃいいところだと思うんで、特に95とかね、例えばそのランク上位で狙う人とかっていうのはめちゃめちゃ忙しい日だからこれいいですね、これは。で、召喚石どんな感じでしたっけ？召喚石はこんな感じですね。で、関戸場が貫突でみたいな、結構あれですね、敷居は高めですけど、あれですね、生放送とかでも
もう情報開示があったと思うんですけど、なんかヘルの敵を倒せば倒すほどなんか小箱が手に入るみたいなのあったじゃないですか。あったね、確かに。95ってなんか今まではなんか流しでもいいやみたいな人も多かったと思うんですけど、ちょっと内容次第では95しっかり編成作った方がいいかもしれないですもんね、今回。頑張ろう、みんな。回ろう。で、あれですね、なんかもう一個、翡翠さんが作ってくれてる編成を。そうそうそう。これがね、やっぱね、パーケン2本、ミカオの2本っていうのが結構重め、まあ重い、人によっては重いとは思うんで、僕がまた動画で出したというか、前作った編成がこんな感じの編成なんですけど、これがね、ニポチ2召喚の編成なんですね。裏はまあいつも通り、この青少銃で固めてみたいな感じで、これアンダーソン入れてるんですよね。まあ、それが、まあ、アビダメプラス、他のキャラクターが確定 TA になってるんで、まあ、誘惑とかオメガの、これね、オメガ斧をこの連撃にしてるんですよね。で、TA が 43.4 なんで、これでも93点で 96.4 ぐらいなんですよね。プラス連撃あるんで、これで確定 TA なんですよね。アンダーソンが覚醒連撃入れてて、確定 TA になってるんで、大丈夫だと思います、これで。ちょっと動き見してもらえますか、じゃあ。はい、わかりました。で、バブ召喚3召喚で、で、パーのこれ切って、動きとしてはめっちゃ簡単ですね。そうそうそう。ただ、オーギアをオフにしときましょう。これね。そうそうそう。届くんですよ。これでカウンターあって、これでカウンターも入るよって感じで。おー。いいですね。これ武器、さっき見たんですけど、めちゃめちゃ安そうだったんで。そのアンダーソンっていう、まあ結構実装されて古くて持ってるキャラクターとかも肉集めでやっぱ優秀なんで、持ってる人とかも結構多いと思うんで、かなり安めの編成に仕上がってますね、これは。割とほんと95は欠損ある人でもそんな差がなくできるんじゃないか。まあだからその違いというなら、やっぱ手動で済む、ちゃんと手動やんなきゃいけないか、フロートで済むかどっちかみたいな感じになると思うんですよね。ああ、そっか。召喚が2回あるんで、フロートではちょっとこれ厳しいですもんね。そう。だからまあそこ、やっぱ持ってる人の特権は、もう手動もフロートも同じで済むよっていうのが、やっぱ偉いところかなと思いますね。はい。まあでもこれも手動でね、ほぼタイムが多分そんな変わんないと思うんで、いいですよ、この編成。はい。ありがとうございます。はい。じゃあ95ヘルに関してはこんな感じですね。はい。はい。それでは、95ヘルを紹介していただいたので、次に150ヘルのムーブについてね、見ていこうと思います。この編成、そう、クワトロさんが動画出してくれた編成なんだけど、でもこんな編成をこんな編成を組むのかって思ったんだよね、やっぱな。今まで全然見たことないような。まあ、武器がこんな感じですね。ここはね、多分ね、オメガ探検の方がいいと思うんです。僕、オメガ探検持ってないんで、まあ、その杖入れてるんですけど、オメガ探検にすると、主人公とね、アザゼルにカゴが乗るんで、まあ、持ってるならオメガ探検の方がおすすめですね。で、召喚石がこんな感じかな。バブ芝ですね。バブ芝で、こんな感じの編成ですね。じゃあ、実際にちょっとやっていきますか。じゃあやっていきましょう。まずね、まず水着ケルベロスを召喚します。そして、ラゴアシュラジン、こちら、シークレットトライアド、ワイルドマギカ、アザゼル1、カイン2で、今日入りました。これで殴ります。はい。このパーニの恐怖が結構ポイントですね。そうね。まあ、アザゼルは恐怖とシナジーがあるから、やっぱ。でもプラス、まあ、ここでトリガーもゼロにしてくれるってのがあるから、結構無理を押し通せる編成ですね。ここでまあ、で、バブ切って、シバ切って、パー3切って攻撃ですね。いやー、ワイルドマギが強え。いや、今回はあれですね、乱撃が主人公に乗ってるんで、バカ強い方ですね。そう。バカ強い。ただこの、そう、これでまあ、でもね、32だけど、他のキャラクターついても多分問題はないと思うんで、36% 想定で討伐なんで、これで多分いけるんじゃないかなと思います。はい。そうですね。これ自分が動画出してるやつで、一応なんか補足ポイントとして言うと、一応今回バブさんでやってるんで、防御値が結構違くなっちゃってるんですけど、一応バブさんの代わりにウィルナスを召喚したパターンでも、一応 35% ぐらいまでは届いたので、で、パーシバルの3を打った状態で、実際の敵だと、
50%多分超えちゃって恐怖が消えちゃうと思うんですよ。でなんかそれでアザゼルの追撃が、まあ、巨砂とあれ同枠なんで実質6割追撃がなくなるみたいな感じなんですけど、一応なんかそれを加味してもなんかダメージ的に届きそうな感じだったのでいろいろ計算してみたら、まあ、そうですね。あとはまあ多分クワトロさんの編成だとカインに指輪も入ってなくてそれで届くんなら大丈夫だろうって感じじゃないですか。多分そうですね。だと思う。はい。確かに。まあ、もしね、微妙に届かないってなったら、アザゼルの恐怖のニヤビを、殴る前に入れるとか、そういう風な感じになるかもしれないですけど、まあ、そんな感じでまだ、まあ、ほぼほぼこれと変わらないムーブでできそうかなって感じですね。アビダメで押し込めるみたいなところも多分、1ポチ増やしても押し込めるとは思うんで、多分大丈夫だと思います。この大筋はこのムーブでいいと思います。はい。じゃあ次、羊さん考えてくれたムーブもあるんで、そっちもちょっと見せてもらえますか。はい、わかりました。はい。いいな、いかち一面だね、これね。指輪が。いかついな。今回はね、この一面、まあ、季節限定が2人入ってて結構ハードルが高くなっちゃうって人もいると思うから、まあ、一面でなんとか組めねえかなって思った時に、この編成が結構自分の中でいい編成でしたね。裏は誰でもいいと思いますけど、最終してる人がいたら、まあ、アビダメとかが伸びるんで入れとくのもいいですし、まあ、別のキャラクターでも多分全然大丈夫だとは思います。はい。で、時はこんな感じですね。で、週末が誘惑なんですよね。週末誘惑でアスポン入れてます。こんな感じの編成です。で、こんな感じの編成で週末誘惑、アスポン入ってて、オメガがですね、入ってますね。こんな感じです。試しにやっていきましょうか。そしたら。で、まず、ミカエルの2を切って、ナスにかぶせましょう。で主人公にトライアド、マギカを打って、これでナスの3を切りましょうね。で、トリガー用にパーの2を切って、で、ケルベロスプラス、シバを切ります。まずこれでシバ行くんですね。そう。これ全員確定 TA になるんで、よいしょ。殴りましょうか。これデバフは今、デバフ入れないでやってる感じですかね。そう、デバフ入れないでやってます。なるほど。じゃあですね、一応古戦場の硬い敵と、全く同じ状況にはならないとは思うんですけど、いい感じに想定編成みたいな。そう。で、ここで、バブ切って3召喚して、で、初ターン目はね、奥義オンだったんですけど、2ターン目はね、奥義オフにしましょう。なるほど。これで、ウィルナスがゴリゴリにダメージを出していくみたいな感じですね。そう、3を召喚してるから、ウィルナスのアサシン頼みで、36が確か討伐ラインだから、いいっすね、ビルナス。いいですね。うわめっちゃ強い。これでもうかなり、クオンとか入ってなくて、ミカエルの連撃下がっても割と余裕あるんです。で、ここで来ても、ナスがカウンター打ってくれるんで、そのプラスにはなるかなって感じですね。なるほど。2ターン討伐みたいな感じですね。一面で。そう、一面で。いいっすね。こんな感じの編成ですね。さっきと比べると、やっぱ、キャラの敷居は結構低くなってるかなって感じですね。こんな感じです。これぐらいで、パーケン味方のどんぐらい揃えてるかによるんですけど、武器を持ってればキャラは揃ってると思うんで、ウィルナスさえいればできるみたいな感じですかね、じゃあ。そうね。なるほど。いや、ありがとうございます。はい。じゃあ150のところについても、2つぐらいムーブを見せてもらったんで、次200のところの話をしようと思うんですが、ちょっとね、読めないですよね、正直。いや、そうなんよね。不確定要素が今現状多すぎるってのがあるんですよ。特に200ぐらいの、ちょっとそのレンジが伸びるみたいになってきたときに、あとね、リミゼタとアラナンが来るってやったときにいや、そうなんだよな。リミゼタが来てリミ武器も追加されるわけじゃないですか、だって。そうね。仮にこれが勝破として、また通常上限とか上がったりしたら、またそのいろんなものがぶっ壊れるってのがあるから、150とかだったらレンジが短いから、多少変わってもその基本的なムーブ自体はそこまで変わらないかもしれないけど、200とかになってくるとやっぱ6、7ターンとか、5ターンとかそういうのもあるかもしれないけど、それって結構ガラッと変わってきちゃうっていうのがあるから、それでも現状組んでる編成が見たいよっていうのは、確かにクワトロさんがね、200ヘルの動画を多分出しててくれてたと思うんで、今ここにサムネ出してると思うんですが、確かその1分32秒くらいの動画を出したんですよ。自分もこれ全然ここから環境変わる可能性あるから出すか迷ったんですけど、あれは全然これから、だから今の現環境でももっと伸ばせる可能性があるような動画になってて、あれ6ターン締めになってるんですけど、5ターン締めぐらいでできる可能性とかももうすでにあるんで、あの辺が、ボーダーライン。だから1分30秒は少なくとも切ってくるだろうなっていう風な感じの動画ですね。今自分が出してる中では。現状ムーブ決められないっていうのがやっぱ
感じいですね、今やは。ー、そう、なんかこの対談をなんか結構遅めになっちゃって、アラダンの告知で伸ばされて、で、ゼタも来るからどうしようとか思って、まあ結局ね、もうあと数字でゼタが実装されるかもしれないんですけど、今このタイミングで撮ってるんですが、まあゼタの武器とかゼタのキャラが来たら、まあそれはそれでまたね、なんか羊さんとコラボしてやろうと思ってるんで、まあそういった最新のところをね、なんかまた話をするっていう風に考えたら、もうスケジュールがあまりにも間に合わなすぎるから、もう今ここで仕方なく撮るみたいな。で年末年始あるしね、だってねって話だからね、そうリアルでもあるし、そういう。いやー、そう、規制もあるし、もう終わってそうるよ、本当に今回のスケジュール。いやマジでやべえよな、本当マジで動画泣かせというか、本当にね、アラなんで来て、うわアラなんどうしようってなった時にゼタも来て、ああどうしようってなってね。まあそう、でもなんか分からないところはいっぱいあるんですが、まあでもアラナン自体は性能が見えてるじゃないですか。でもなんかあれ見る限りだと200ヘルが結構主戦場になりそうな感じしますもんね。まあそれで、まあなんかアラナンが来て、でなんか実際自分はアラナンをどういう風に使うかみたいなところのライブも試してはいたんですけど、はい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 。あれだったんですよね。その、パーシバルとアラナンをほぼ確定みたいな感じにすると、なんかそのカインとか今までで追撃キャラとか、その、ウィルナスとかミカエルとかも、まあ、別に必須じゃないような感じが感じたんで、もうなんか、そこにゼタ入るんじゃねっていう風な記載してるんですよ。だけどそのパーティーメンバー、そのね、4人のうちの2人が二次出走っていう状態だから今どうしようもねえよっていうのがちょっと、いや、本当にどうしようもない。まあでも多分今現状で1分30秒ぐらいがもう出るので、まああれですね、1分20秒、まあないしは1分10秒台とかが、ひょっとしたら今回の飛行戦場では見れるかもしれないっていう可能性は、まあ結構全然あるキャラなのかなって感じですね。まあアラナンとかに関しては特に。そうですね、本当に。まあなので、まあ実際これに関しては、もう実際の敵が見えてからにならざるを得ないと思いますね、本当に。そうね、全部揃って、もうアララの最終とかも来て、よしって挑むのがもう1月4日なんで、前日なんで。マジで今回の日程ダメだよな、本当。終わってる、本当に。今回の対談と僕とクワトロさんの動画をね、まあそのいろいろ参考にしてもらえれば、こちらもね、嬉しい限りなんで、はい。そうですね。まあなのでちょっと200年に関しては具体的な新しいムーブっていうところは今お伝えできないんですけど、まあ少なくとも1分半は切ってきそうっていう風なところと、まあ新キャラとかそういうところが来たら、まあ実際に本番試してやっていこうと思うんで、まあ続報をお待ちくださいというような感じですね。はい、待ってください。はい。いかがでしたでしょうか。ちょっと非属性のところは、スケジュールが詰めすぎすぎて、まあ、明確なところが出せないところもあったんですが、まあ、いろいろね、詳しく話ができたんで、参考になるものとなったんではないでしょうか。はい。では、改めてですが、本日来ていただいて、疑いに出演ありがとうございました。はい、こちらこそ楽しかったです。どうもありがとうございます。いやーもうなんかね、これから広がる夢みたいなところがあるから無限に話せましたね、マジで。そう、いや、めっちゃ喋ったよね。なんか本当に、普通に編成組むだけで1時間半とか喋ってる時あってから、なんか。そして、あれですね、アラナンの事件とかもあったんで、日をまたいでまたさらに収録してるみたいな。そう。まあでも楽しかったから、こっちはね。いやー、よかったです。まあ、非属性にね、込める思いが、いろいろ話せたんではないでしょうか。じゃあ、ということで、一番最後にね、まあ、改めてですが、翡翠さんに、何か告知とか、宣伝とかあれば、やっていただいて終わりにしていこうと思います。まあ、飛行船長までに、まあ、グラブル配信とかを、まあ、ちょこちょこやっていこうかなと思ってます。あとね、まあ、グランデフェスの時に、まあ、ちょっと待機配信をしよっかなと思ってますね。で、まあ、そこでね、まあ、さすがにガチャピン先生がそんなにね、俺たちの神が、そんな毎日に100連をポンポンって渡してくれるとも思わないから、多分そこら辺で100連から150連ぐらい引くから、まあ、それで引けたら、まあ、ちょっと性能とか試してみたいってところもあります。はい。よかったら遊びに来てね。はい。いいっすね。いや、ここはね、もうトリプル Z とか控えてるけど、引かないわけにいかないですもんね。いや、そうなんだよね。本当に引かざるを得ないから、本当に。まあ、おそらくグランデフェスでゼタが実装されるであろうっていうのが、まあ、もうほぼほぼ硬いような気がするので、どう変えてくんだろうな。まあ、怖いよね。水ゼタの性能とか来たら、ね、全体に、まあ、追撃とか、あとアサシンが来るよ、みたいなこととか。いや、もうわかんない。怖いんだよな、本当に。マジで怖いんだよな。いつ朝1ターンとか来たらもう全てがそこから始まりますからね。そうね、本当に。まあ、特に一旦いつ朝キャラってのがいないから、そう。はい。まあ、そういうところも含めて、ちょっとゼタの実装後っていう風なところもいろいろ気になるところがあるんですが、まあ、さっき翡翠さんが言ってもらった通り、待機配信は翡翠さんのチャンネルで行うっていうことなんですが、自分のこのクワトロチャンネルでも、同日ですね、28日の同日23時から、まあ、ちょっとリミゼタについて、対談ライブっていうものもやろうと思います。いや、なんかいつもだったら対談の動画を撮るんですけど、なんかね、そんな余裕がないということで。でもね、しょうがないよ。確
確実に強えだろってものがこの立て付けに来ちゃったらね、もうしょうがない。ちょっとね詳しい武器何本いるかとかどう編成組むかみたいなところはまだ別で動画撮るかもしれないですが、まあ率直にね、ゼータが来てどういう風な感じなんですかっていう風なリアルな意見とかを、意見交換していけたらなっていう風に思うので、羊さんの待機配信終わったら、ぜひね、夜23時からクワトロのチャンネルで羊さんとコラボするんで、そちらもぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。で、あとは、ガチ勢対談の時に結構最近は、その最後の方に恒例にしてるんですけど、何でも質問ライブもやろうと思います。これが1月4日ですね。やばい、もうアラナン来た。やっとアラナン試せる。リアルタイムアラナン試し配信みたいな感じになるかもしれない。だからね、俺、あれですよ、万全ですよ、今この全ての報酬のところで。データもう400万貯まってるから、これ。開けた瞬間にポーンみたいな。そうそう、アラナンとカッツェがね、ここにいるかうら。わスタンバってるな。なんかね、またそこも、何でも質問ライブにできたらなと思います。もうその時がね、もうやっと全て揃うみたいなところだから。そう。いや、だからちょっといいムーブ考えとかないといけないですね、そこまで。そうね、本当にね。ということで年末年始で結構なんかみんなドタバタした方も、自分たち以外にもたくさんいると思うんですが、ぜひね、その隙間時間とか空いた時間がある方は、ライブ配信とかそういったコラボのところにもぜひお越しください。はい、遊びに来てね、みんな。はい。ということで、いかがでしたでしょうか。今回のガチ勢対談第2弾は、こんな感じで終わりにしていこうと思います。最後までご視聴いただきありがとうございます。よかったら私、クワトロのチャンネルもチャンネル登録と高評価の方をよろしくお願いします。次の動画でお会いしましょう。バイバイ。